子供を持つ親として政府が今進めている公的医療保険の社会保険料の増額、つまり独身税には賛成をしています。自分たちがジジイとかババアになった時に、じゃあその子供たちが支えるって言った時に人数少なかったらどうすんのっていう。足んないからこの税金作ろうというか、なんか制度を作ろうってやっても根本解決しなそうな感じはスタンスあるんで、全部 DX 化して俺がなんか統率したら医療費3分の1ぐらいなんじゃないの。商売やったことない国会議員とかさ、公務員とかぐちゃぐちゃ考えてるのが間違ってるよ。独身者の老後の負担を子供たちに課すっていうのは不公平じゃないかなとは思いますね。不公平とは思わないですけどね。子供を持つことが社会の貢献だと、独身者ってその部分貢献してませんよね。勝手に産んだだけであって他人が負担する理由は何なんですか。勝手に作ってない。それ訂正した方がいいです。欲しくて持てるものじゃないから言葉は気をつけた方がいいかな。皆さんこんにちは。司会の山口です。手前に座っていらっしゃるのが今回のスピーカー、中村剛さん。現在40歳の男性です。よろしくお願いします。中村です。よろしくお願いします。そしてお隣に座っているのが今回コーディベーター、中島隆さん。現在45歳の男性。よろしくお願いいたします。中島と申します。よろしくお願いいたします。独身税賛成。子供を持つか持たないかは人それぞれでいいというやつは自己中で無責任。将来我々の子供の税収にフリーライドする気でいるのかという提起になります。詳細は自分は子供を持つ親として政府が今進めている公的医療保険の社会保険料の増額、つまり独身税には賛成をしています。独身のままでいることをあえて選択する人たちが将来の私たちの子供の労働に依存する現実を晴らすものだと思っています。消費税とかその他の税金の負担増については使途が不明で納得はいきませんが、社会保険料の増額によって子供を持たない人たちにも一環として責任を持ってもらうべきだと思います。私子供が2人いるんですけれども、将来的に大人になった時、子供たちの納めた税金とかによって親世代ですとか、それより上の世代が支えてもらうということになる現実があると思うので、今のうちに皆さんで子供たちを支えていく、今回政府が進めているいわゆる独身税、これを全員で責任を持って支払って支えていこうという考え。コーディベーターの中島さんはどういう意見で？独身税に対して反対っていうのはそうなんですけれども、子育て世代とかそういうのは関係なく、全ての納税者は自身の労働で税金を納めて公平に社会に貢献しているんですね。社会保険料もちゃんと負担しておりますよね。それに対してちゃんと将来社会保障を受け取るのは当然の対価であり、独身税っていうのを追加してまでやる必要はないという、そういうふうに考えております。皆さんにちょっとお話聞く前にこの独身税について簡単に説明させていただきます。独身税という税金自体は存在しない、俗称ですよ。ネット用語かなと思います。正しくは子ども子育て支援金というのが正しい名称で、子どもがいない家庭、独身の人、子育てが終わった全世帯で子育て世帯を支え合っていこうという少子化対策の財源確保のための保険料なんですね。なので税金ではないですね。保険料ということです。ほぼ全ての国民が対象になるんですが、子育て世代は恩恵を受けられる。ただ独身者は徴収されるだけで損してしまうということで、独身税と今呼ばれるようになったという現実があります。皆さんがどんな意見をお持ちなのかお話聞いていきたいと思います。山本社長お願いします。独身の人は独身のままだと税金がかかる、それとも子育て減税みたいのがあるから結果として子育てしてない人たちは減税がないよってこと言ってるの？専門家の方いらっしゃるので、税理士のそういうことね。三輪先生、三輪さん。税理士としてっていうところでいくと、独身税ってほとんどないです。例えばローマ帝国とかね、イタリアとか大昔に
独身であることを罰するっていうことで生まれたものが独身税なので、今回は罰しているわけではなくて、子育てを支援するっていうことについて保険としてその相互扶助の精神ですよね。保険って何かあった時にみんなでお金貯めといてみんなで何とかしましょうっていうお話になるので、すごく独身税っていうのは、バズワードで誰かが乗っかったっていうところだと思います。なるほどね。人口減少、少子化っていうことが問題になっているので、それが例えば僕が知ってる限りだと2人目って経済的な理由が60% とかってあったりするんです。なのでじゃあそこについてはしっかりと政府で支えていきましょうっていうところなので、子ども子育て支援金についてはもう大賛成だし、一人一人の自由があるって言ったとしても、自分たちがじじいとかババアになった時に、じゃあその子どもたちが支えるって言った時に人数少なかったらどうすんのっていう、じゃあ自分の子どもだけが負担になるよねっていうところになるので、何言ってんだっていう話があるかなと思ってます。はい。孤独さんは人口が増えるという前提で今は制度成り立ってるじゃないですか。足んないからこの税金作ろうというか、なんか制度を作ろうってやってもなんか根本解決しなそうな感じはスタンスあるんで、期待してないっていう自分はいますね。頑張って稼いでいっぱい税金を納めて、未来に貢献していこうっていう一僕のスタンスでしかないんで。瀬能さんお願いします。私6歳の娘がいるんですけども。あ、そうなの？はい、バツイチ子持ちで、そうなんです、いるんですけど、国民から取るってでもその300円から800円の範囲っていう風に言われて、言われて、それだったら私は別にいいんじゃないとは思いつつも、その国民の怒りとして、じゃあ軍拡に60兆円とか使うんだったら、そんだけお金出せるんだったらそっちに当てなよとかいろいろ言われてるんですけど、国民一人の負担が年間で1万円いかないぐらいなわけじゃないですか。だったら別にいいんじゃないって思うのが私的な本当個人的な意見なんですけど、フリーライドするつもりかって言われたら、じゃあ自分の子供がじゃあ一生懸命医学部に行って医者になったら、あなたのお子さんは医者じゃないんで、そう助けてもらうのフリーライドする気なんかみたいな、そういう話にもなるかなと思ってて、個人的にはもっと他に当てるとこあるだろうって言ったところでしょうがないかなって思ってるんで、だったらもう300円800円払う方がいいなって思っちゃってます。はい、めっちゃ頭いいじゃん。いや本当その通りだな。でもやっぱ親目線だからこそより考える部分がありますね。全然もでも社長、経営者も結構これはシビアな問題じゃないでしょうか。一人当たり労使折半なんで。なんかさまつな一個一個の政策ってよりも、もう少子化が問題なんでしょ。俺が大統領総理大臣だったらインターネットの制限をするのが一個と、あとイーロン・マスクみたいな人を雇って、なんか政府効率化とかであの人70兆円80兆円削減するやつだけど、そういう人を一人バサッと入れて2、30兆お金浮かしたら今回両方解決するんじゃないか。一つの少子化対策の例を話してくださいましたけど、細かい点のとこで A は B ってみんな言ってるけど、もっと大きいとこでね、広いもの目でそ持ってくると、れしか俺はちょっと分かんない。細かい議論よく分かんない。今日の議論がね、子ども子育て支援金、いわゆる独身税というものがいいのか良くないのか、どう受け止めるべきなのかというところなんですけど、中村さん。社会保険料の増額っていうのは平等に取るものなので、公平な仕組みだと思ってます。年取ってからフリーライドしようとしてるのに今は払いたくない。でも将来年取ったら支えてもらいますよっていうのはおかしいと思ってます。独身でいることを選んだ人も子供たちに自分の未来を支えてもらう形になるので、公平に取ってもらう。それがあるべき姿、社会のあるべき姿だと思います。公平にって言うんですけれども、独身者の人も税金を納めてるんですよ。子供世代とかにちゃんと公平に使われてるわけであって、さらに追加する理由は何ですかっていう話になってくるんですね。今払っている方々はその権利を取られるというわけではないと思うんですね。保証がなくなりますよ。それだったら確かに不公平だとは思うんですけども、やり方汚いですよね。社会保険料にちょっと上乗せするってなったら、新しくじゃあ例えば独身税ってそれこそ名前をつけて取りますって言われたら、なんだそれとはなるけど、社会保険料とかに上乗せして取りますって言われたら、こうやって私みたいに300円ぐらいいいんじゃないみたいな意見が生まれるけど、よく考えると新しく取られてる部分なわけで、そこは変じゃ変ですよね。一応率計算ですよね。協会憲法だったら 4. 点何%、5% 弱なので、給料が高ければ高いほど負担がある。でかつ会社負担があるっていうところなので、平均金額が瀬野さんがおっしゃっている年間1万円ぐらいっていうところにはなるので、収入が高い人は結構多く払ってるっていうことなんですね。それこそ公平性は保たれてるっていうところは思いますけどね。
会社負担も結構大きくなるんじゃないで大すかね。きいですよね。大企業になればなるほど。折半ですもんね。そうですね、はい労使折半の考えですから。給料下げようかなと思いましたね。ね高いですよね社保。高い。子育て世代も独身者と同じように今税金を当然、払っているので、子育て世代の方が損する形にはならないのかなと思うんですけど。専門家の先生聞いてみましょう。はい。子育てをする、例えば心理的とか物理的な負担とかっていうところを、当然子育てする上ではあるからってことですよね。なるほど。独身者の方っていうのはその子供の子育てとか経済的負担がないので、子供育ててて結構子育て支援って熱いなって思いますけどね。全然私特に母子家庭っていうくくりなんで支援は手厚いから。そうね、うんシッターのとかすごいよね、港区とか。保育園もだって無償化されるって言われてますよね、もうね。それぞれの世帯によっても変わってくると思まあそううんですですよね。トータル的に見ると、じゃあ三輪さん、子育て世帯の方が損してるっていうのは合ってるんですか？いや思わないですけどね。まだ逆に賛成派ですね。その児童手当とかが拡充されたりとか、高校無償とかさまざまなところ今回プロジェクトというか、子ども支援庁だっけ、育てるやつのところから出てるものですけど、小徳さんがおっしゃってるように根本的解決には僕もなんないと思っている。なんか制度に継ぎはぎしてもそれ山本さんみたいに1人生まれたら2000万みたいなぐらい、俺それやったらいい、それぐらいインパクト出さないと多そう分だ不安を感じちゃうことが多いんだろうなとは。一人生まれたら2000万、くじ引きで当たったら1億みたいな夢ありますね。でも瀬能さんは面白いなってシングルマザーですけど、うんじゃん手当が厚くて特にその負担がかかってるって、独身より負担が多いとか思ってないってことらしいですよ。シングルの場合ですね、貧困になってしまうことがあると思います。そうなると確かに税金を納めるのも一苦労っていうのは分かりますね。社会保障制度っていうのは子供の有無に関係なく国民が全て等しく受けるためのものなんですよ、はい、シングルマザーだけ手当が少ないという理由でそこの負担を強いるっていうのは間違っていると思います。なんで独身者だけが負担しなきゃいけないのか、社会全体で負担するべきじゃないのかって思います。でも中島さんはあなたは公務員でしょ、はい、やめちゃえばいいじゃん。医療費とかも医師会なくして全部 DX 化して、俺がなんか統率したら医療費3分の1ぐらいなんじゃないの。無駄ななんか薬とか治療とかレントゲンとか行くたんびになんかさ、いろんなアンケート取られたり、早くクラウド化しろと。それをやんないでちまちまさ、商売やったことない国会議員とかさ、公務員とかぐちゃぐちゃ考えてるのが間違ってるんだよ。全員一回クビにして公務員を俺ら民間に市役所なんて LINE ヤフー株式会社なんかにアウトソーシングしたら10分の1とか100分の1ぐらいのコストになるよ。三輪さん、社長がおっしゃるように今ある財源の中でも十分できるものがあるとか、無駄をなくしていく、こういったことにシフト舵を切れば、わざわざ子育ての支援金をこうやって徴収する必要ないんじゃないかっていうのはどう思いますか？個人的には確かにと思っちゃいますよね。今の財源だけで十分でしょっていう、根本治療しないで対症療法ばっかやってて、大学も半分以上いらない。現行の税金でもすでに賄えるはずなんですよ。上乗せして追加していくんじゃなくて、どんどん引き算の美学で削れる部分をどんどん削っていって、だから5年ぐらいアメリカの属国にしてもらってイーロン・マスクに面倒見てもらったらちょいで全部ハッピーで、学費無料、ね、消費税なし、年金満額、子供産んだら2000万とできるから最高ですね。で投票も全部オンライン、国会もズームでやるとそれでいいじゃないの。もう独身税を取ってその結果みんな結婚資金を貯めれなくて子供持てない人も増えたしっていう前例があるんで、同じことになるんじゃないかなって思ってて。国家を経営してるのは公務員とか政治家なんだから、出生率が未達成だったらボーナスもその率に合わせてカットと。今の時点でもう明らかに無駄じゃんと思う部分ってどういう部分が政治にあると思いますか？教育も医療も軍事も全部ですよ。